本日も東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は1号車から10号車がはやぶさ号新青森行き、11号車から17号車までが小町号秋田行きです。ゼラや指定機で自由席はございません。次は大宮に停まります。ついに誰も探し当てることができなかった極秘軍事基地 D6 内部に到着です。頑張るぞい。よっしゃ、気合い入れていこうか。とは言ったもの真っ暗の枕営業です。まずは電源を復旧しないと。何もできそうにないなぁ。真っ黒クロスケが出てきそうで怖いよ。Careful, damn it. 20 years without maintenance is too much even for civic military structures. Everyone watch your step, especially you, Artyom. わかりました。It's pretty clear. The control room should be there. さすがに入隊とはいないと思うけど、真っ黒クロスケが出てきたら、僕真っ先に逃げるからね。悪いけど。真っ黒クロスケ出ておいて。I imagined everything just as it is. Descending by these objects, a Soviet soul. But you wouldn't know about that. そうだね。アルチョムが生まれた時にはもう、ソビエト連邦はなかったもんな。コルホーズやソフホーズ、なんて言っても誰も知らないよね。ろ過装置が使えれば、ガスマスクなしの快適な環境になるわけか。こりゃいいね。わーい、ボタンがいっぱい。男心をくすぐるパネルです。意味なく押したくなっちゃう。こいつ、動くぞ。武器はないのか?とか言いながら。またマニアックな話してしまってすまん。なんてこれっぽっちも思ってない。で、この作業はめっちゃ地味なので、バッサリ。しっかし安全対策がクソもされてないキャットウォークだな。これ絶対、作業員何人かダイブしてるでしょ過去に。あれが昇降機か、本当に動くのかな。昇降昇降ショコショコ昇降、中川川昇降。やはり最後は物理説得。これぞロシア式修理法。T-34 戦車も、動かなくなったら、ソ連兵みんなで、殴る蹴るの暴行を加えれば動いた。って話は有名だもんな。すまん、今のは嘘だ。悪かったよ。ろ過フィルターが動き出したので、マスクなしでも行動できるようになりました。あ、僕こういう、狭い場所に、大勢いるシチュエーションだと、なぜかおならがしたくなってしまうのよ。申し訳ないけど放出しちゃおう。If the plans are correct, we need to go there. But how can we open this gate, huh? Any ideas, Artyom? はい、扉を開きたければ押せばいいと思います。それがダメなら引けばいいと思います。それがダメなら爆破すればいいと思います。道理だな。さあ行け、ガチムチトレイン。よし、じゃあぶち込んでやるぜ。思えば、ここから核ミサイルが発射されたんだよな。なんと、罪深き場所なのか。そしてそれを再び装そうとしているアルチョムたち。
この行動が、正解か不正解かなんて誰にもわからない。カーンの言った通り、争いは争いを生み、死は、死をもたらす。でもおとなしく他者の暴力略奪を、受け入れ、おとなしく死を待つことも、それは人間の尊厳を放棄することにつながる。なんというジレンマだろう。そう考えると、人間という存在自体が、不完全で不正解な生物、と言えるのかもしれないな。ではどうすればいいのか、人間は、人類はどうあるべきなのか、それに関して、僕が言えることはただ一つ。知らねえよ、バカ野郎。おお、これは、よく映画なんかで見たことがある地下の司令室だ。コールオブデューティー4のラストでも見たことある。ウラジーは多分、この手のオペレーターの訓練を受けたことがあるんだな。でもかなり大昔だよね。ちゃんと覚えてるのか？ Let me think. Instruction A124 page 3. Panel DS22. やっぱりオラジーはすごいんだな。何言ってっかさっぱわからんけど、すごいのはわかる。Wonderful. All the training finally paid off. Colonel, the screens. Superb memory, Vladimir. I always said the army was a worthwhile institution. 複数に値するかどうかは別として、お国を守る軍人は、どの国でも尊敬される存在だもんな。日本の軍隊くらいだよ。全然戦ってもないのに人殺し呼ばわりされて、国民から攻撃されてるのって。てめえ殺すぞ、これ！Jokey pokey, that just cannot be. Here's one. Now I'll get all the info. Excellent. What the hell? What happened? これは停電です。分かってるよ。これだけ巨大な施設及び電源だけで動かし続けるなんて無理だもんな。やっぱメインジェネレーター、原子力発電機を復旧させないと、だな。そんじゃ、さっさとしたいって。原子炉動かしましょ。パパッとやって終わり、30分で5万。僕はてっきり、ウルマソは強がりで、ジョーク言ったり、ニヒリストを、気取ってるのかと思ってたけど、こいつは本当にヤバいやつなのかもしんないな。この状況を、心の底から楽しんでるとしか思えない、根っからの、戦闘好きなのかも。怖いです。でも当然か、アルチョムの、ギフのアレクセイが言ってたっけ。レンジャーの連中は野蛮で、攻撃的だ、って。やっぱ戦いに身を投じることに、快感を覚えるような戦闘的性格じゃないと、レンジャーには。なんだこれ。ミュータントはいなかったけど、なんか得体の知れない細胞の塊、みたいなのが出てきたっす。はは、こりゃ愉快だね。おっ。どうでもいいけど、おじいちゃん足めっちゃ速いね。The lift is over there, but the door is locked. Okay, we'll have to go around. Advance carefully. We'll cover each other.いくら数が多くたって所詮はただの、単細胞、負けてたまるかよ、ケンタマちゃんのシャワーを、たっぷりしゃぶりたまえ。ああ、水素のこと今、マスカットゼリーの巣の上に、乗っかってたんだね、気づかなかったてヘペロ。ちなみに今、ケンタマちゃん使ってます、わかるかな、音が微妙に違うんですよ。若干重みのある音がします、威力も若干強いはずですが、そこら辺は違いがわからない。ちゃんと援護してあげないと、さすがのミラー大佐も死にます。もちろんそうなったらガメオベラです。ミラー大佐、何事もないかのように、ずんどこ前に進むから、ゼリーの自爆攻撃もろに受けてんじゃん。ちょっとせっかちすぎないか？あ、ちょっと、そっち行くな。一個ぐらいこっち来いや。もしかするとここの一番の敵は、マスカットゼリーじゃなくて、ミラー大佐かもしれんな。
そんな童貞みたいにあんまり焦りすぎると風俗嬢に嫌われますよ。しまった、後ろから掘られてしまった。打ち漏らしてたか。このエレベーターで原子炉に降りるんだな。しかしこいつらが放射能を吸収して育った生物なら、下の原子炉にはさらに要塞おるわけやね。あ、そうだよ。ウルマソは退屈そうだね。代わってあげればよかったよ。大佐はせっかちだからすごく忙しいぞ。そんなこと言ってもこの世界自体がおとぎ話みたいなもんでしょ。テレパシー使いの新人類、ミュータントの群れ、さまようじ爆霊とアノマリー、さらに生き物と呼んでいいのかすらもわからん動く細胞の塊、もう漫画の世界ですよ。そして目の前に現れたのは原子炉にくっつく巨大なタコ、まるで圧力鍋で4、5時間煮た後のような、そんな感じのタコです。なんとえぐいおとぎ話でしょうか。笑っちゃうね。あ、そっか、さっきの場所でグラナータ使っとけばよかったな。もう使う場所もないし。ちょっとおじいちゃん、張り切りすぎると体に悪いよ。そりゃそうでしょうよ。この状況でちっとも怖くないとかいうドタマのおかしいやつとは組みたくないもんです。逆にひたすら叫び声上げるだけの臆病者とも組みたくないけどさ。なんじゃこりゃ。放射能の影響で奇妙な生物が生まれるのはわかるけどさ、これは一体どんな経緯でこんな風に育ったんだ。元はなんだ。誰かが面白がって原子炉のプールにタコ開花か電電虫の類を泳がせてて、それが成長したとしか思えん。なんだこのお化けは。こんな悪趣味な生き物を作り出す神様がすんなりとこっちの願いを引き入れてくれるとは思えない。4本の制御棒を引き抜けば原子炉が動くのね。なるほど、結構あっさり終わるかも。などとお決まりの当てにならない希望的観測を述べてフラグを立てる僕。ね、お前何してんだ。あの化け物が
三本の制御棒を押さえつけてるのでここからじゃ上げられないんだな。ってことはやっぱあれとやり合わなきゃいけないってことですね。ふんふん。で、誰が？お前だ！アルチュアム、You won't believe what you have to do now. Can you see the crane on the ceiling? Get to the cap.あのクレーンで強引に制御棒を引っこ抜けってことね。了解です、任せなさい。直接タイマン張って勝てる気はしないけど、それぐらいならできるよ。とは言ったものの、うわー